めんどくさいゴミ捨てもうしない芝夫婦です。シャークがあれば充電スタンドに置くだけでゴミを自動で回収してくれるから、たまに捨てるだけで本当に楽。ワンタッチでハンディになったり、折れ曲がってソファーの下とかどこでも掃除しやすい。こんなに軽くて腕もしんどくないから、後回しにしようがなくなって掃除のハードルが下がる。ぴったり床に密着して、しっかりゴミも取れてバランス最強。3つのセンサーが自動でパワーを調整してくれて、さっと使いやすい。